荷物もスーパそれ朝ごはんのセットで頼む。ーもちろんもちろんもちろんものです忘れたカウンターで聞くわ。ごめんなさい。シャッターバスで予約行きます。あ、でも100じゃないから今。行ってくださいって言われるかもわかんない。まあ一応聞いた方が安全やまああとは後で考えようインターネットで予約した時にはポチッとした覚え。本日、ツーリスト本ポートは満席でございます。すいません。電力がここ。どうなんだろう。